世界を愛で包むヒマラヤ大聖者ヨグマたちから、日々を懸命に生きるあなたへ言葉のプレゼント。日々我々は働くってものから逃れられないというか、もう働くイコール生きることぐらいまで考えてるかもしれなくて、やっぱり正直働いてる意味がわからないっていう方もたくさんいると思うんですよね。仕事っていうですね、部分をやりがいが見出せたら少しも人生にちょっと潤うんじゃないかなと思ってるんですけども。そうですね。うちに来る会員さんもね、皆さん瞑想を始めるんですよね。そうすると例えば職場が嫌だとか言ってる人もね、人間関係がどんどん自分が変わることでね、良くなって、上司を受け入れたりね、上司から褒められたりとかね、で自分の業績が上がったりして、仕事が面白くなる。そこから嫌だって逃げるんじゃなくてね、そこでまだ学ぶこと、自分が変わることで変わるっていうかね、人間関係が変わったり、仕事に対する集中力が出てね、で面白くなったり、こんなに面白いんだとかね、やだやだって気持ちでやってると何でも面白くなくなっちゃうっていうか、だからそういう瞑想をして自分の中を整理整頓していくとね、何でもいろいろなことがよく分かってね、で小さい努力で大きな結果をさっと仕事もできたりしてね、お片付け一つね、どうしたらいいかっていうの、頭が良くないと片付けられないわけですよ。これをどこに収めてどうしてとかね、お料理だってそうじゃないですか。材料があるものでパパってクリエイティブに作るとかね、どんなことも楽しくなる。それでみんなに感謝されてね、すごくね、そうみんなにありがたがられるとかね、いろいろ報告が来るんですよ。本当に実際にやってる方がそうご感想がそう仕事が楽しくなったとか、でやめようと思ってたのにね、でこんなまたいいところに、願ってたところに配属されたとかね、だから自分で希望を出したらばそれが通ったとか、こういうことをやりたいんですけどもってちょっと、そしたらじゃあって通ったりね、いろいろなことがどんどん奇跡的なことが起きていくわけ。会社を勤めしてる人もやった方がいい。そうなんですよ。もう本当にね、業績がどんどん上がって、それでそういう社長さんに抜擢されていってね、でその部下が新しい社長だから言うことを聞かないみたいになって、でもう自立してやりたいみたいになってまとまらなかったんですけれども、修行することでこの経験からね、指導するってわけにいかない。突然ポストを与えられたわけで、何のねその事業に対する体験もないわけですから、だからその宇宙的なパワーでそういう愛を与えてね、理解を与えて、そうやってみんなを持ち上げることができて、そうやってみんな調和してね、それでダーッと成績が上がって、で赤字の会社から黒字になったわけですよ。だからそれほどヒマラヤのパワーっていうのはすごいわけですよ。その方は信頼して、もうすごい深い瞑想もされてね、いろいろな研修受けて、もう大体そのうちの合宿とかあるんですけど、20年分くらいのストレスが取れちゃうんですよ。であなたのその修行した波動がね、その会社がねどんどん発展するわけで、会社の祈願などを出したりしてね、で会社がどんどん成長していく。そんなとこまで行っちゃうんですよ。だからその方一人が修行することで会社が良くなっちゃうわけ。だからその仕事、もちろん仕事もできるんだけども、その人の修行で集合意識のレベルから会社が良くなる。ブラック企業とかね、悪いことをしてたらそういうのがもう明らかになったりして、悪いものを浄化してどんどん変容してね、いい企業になっていくっていう、ちょっとそういうね変容のプロセスもあるかも。悪いことが起きてるように感じるけれども、良くなるためのプロセスなんですよ。だから例えば職を失ったとかってね、嫌だって言って、それは成長のための一歩なんですよ。友達を失ったってそれ縁がなくて、さらにいい友達に出会うための、あるいは
自分が変わることで相手も変わるっていうこともあるし、いろいろなこうパターンがあると思いますね。だから全部自分が学びをいただいてんだなって思うとね、変わっていくんですよ。だからその仕事が大したことないっていうかね、そういう自分が今までなんか面白くないって言ってた仕事でもね、こう愛を持ってやるって、かえってね、単純作業の方がね、ストレスがないわけですよ。同じことを繰り返してるとね、それってこう瞑想してるような状況になってくるんですよ。なるほど。そうするともうそれワンネスになってね、で充電しながらこう仕事をしているみたいに。だからそれを感謝、いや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 って言って嫌が全部に広がるんじゃなくて、ありがたいありがたいありがたいって全体がありがたい感じで、その波動がこう会社が良くなっていくわけだから、こうとっつきやすいところからやらないとね、だから自分がやってる仕事っていうのがとっつきやすいわけですよ。だからそれを誠実にこう愛を持ってやっていくっていうことですよね。そうするとそれがさらに面白くなっていく。でそれが波及して、そうですね。全部こううまくさらにクリエイティブな内容もこうアイデアも浮かんだりね。でまた違うことができるように、これ早く卒業して違うことをやるとかね、そういうこともあります。いろいろな進化の形態があるけれども、源につながっているのでこうぶれないわけですよ。変な方に行かない。でそういうのが流行らなくなったら、それは自然淘汰されるしね。また新しい事業とか新しい部門とかなんかね、新しいプロダクツってこう商品とかそういうものに向かうっていうのもあるでしょうしね。学ばさせていただいてありがたいわけですよ、仕事をね。でお掃除だってすごくありがたい。お掃除ね、ありがたく感じてきましたしね、ありがたいでしょ。ありがたいです。いろいろな方に出会ってね、でそういう方にお願いしてね、一つのプロジェクトでね、大きな仕事をするとかね、そういうの素晴らしいんじゃないんですか。だから自分がね、こう素直な人になって、それ自分を磨いていく、それで磨かれるし、また瞑想して磨いていくと、さらにね、宇宙のパワーが働いて、そういうものがどんどん自然に展開していくんですよ。不可能がこう可能になっていく、実現されていくんですね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。